はい、じゃあこの問題解説します。因数分解ですね。明らかになんかもう工夫しなさい的な、もうそのままやるとしんどすぎますよみたいな問題ですね。はい、ですので、ちょっと工夫していきたいんですが、括弧1番、まず何ができそうかなんですけど、これを展開してしまうとかなり大変そうなんで、できればしない方向で考えたいんですよ。じゃあ、こっちを見ることになるんですけど、これもなんかもう明らかにマイナス4でくくれるので、マイナス4でくくると、こうなってくれて、もうぴったり同じものができるので、じゃあ一回置き換えてみましょうかということで、置き換えてみると、はい。この状況まで来たら何する？ A でくくりますよね。はい。共通因数 A でくくれて、これどうする？そう、ここ2乗引く2乗になったんで、ここ因数分解できますね。はい。こんな感じでやって、ラージ A でできることはもうこれで終わったっぽいので、これを元に戻す。x プラス y に戻すんですね。そしたら、はい。で、戻したら終わりではないパターンもあるので、一応確認はしてください。戻したこれがまだ因数分解できるところが、ないですよね。はい。ということで、これで終わりです。はい。で、括弧2番。これはどうする？もう組み合わせだけ言ってくれていいよ。どれとどれ？はい、そうですね。この組み合わせとこの組み合わせでやるパターンですね。このプラス24があってもなくても基本的にはもうこいつ、この組み合わせを考えていく問題ですね。これは、足してプラス1、足してプラス1っていう和が揃うパターンですね。はい。で、この黄色の方を展開すると、x2 乗プラス x マイナス2。で、青の方を展開すると、こうなって、で、ここで、展開の問題だったとしても、ここをラージ A に置き換えてやりますよね。で、ラージ A に置き換えて、で、ここ一回展開するんですけど、で、ここでちょっと、ここ暗算しますね。これとこれかけて24なんで、これと足してプラス48です。で、ここで、この問題が展開の問題だったら、このタイミングでこれ戻していくんですけど、これ因数分解する問題なんで、ここで因数分解した方がいいですね。今、このタイミングで因数分解するのが一番楽です。で、これを、これに戻す。はい、こうです。で、ここで戻して終わりということではない可能性があるので、気をつけてください。二次式、二次式ですから、まだ因数分解できる可能性がかなり高いですね。これどっちか、または両方できる。はい、これ左ができますね。8の方はできないんですけど、6の方はいけますよね。ということで、x-2 と x プラス3と、x の2乗プラス x マイナス8。これでもうできないことを確認したら完了です。